こんにちは、まえさんです。今回は、ドラゴンポーカーの、ガチャ動画を実況していきたいと思います。今日ですね、さっきですね、メンテが一応終わって、新しい SS が、追加されたみたいで、何やったかな？モニカちゃん、モニカ。これですね。ちょっと読めないんですけど、何々メガネちゃん、悪魔師匠モニカ。H のメガネちゃん、悪魔師匠モニカが、追加されました。ちょっとスキルがヒーリング系で回復なんですけど、まあ、こいつをちょっと、あ、ちょっと待って。あ、結構、これええな。イシス、モニカ、トール。ヒーリング。イシスも確か、攻撃したとヒーリングするような、スキルやったような気がします。で、トールは確か攻撃が強いと。で、水がロキとブラックベアと、ナリキンペンギン。で、これも3つとも強いですけども、僕はブラックベア当ててるんで、まあ、ちょっと、これを、先にやっぱりモニカを狙っていきたいなと思います。次はちょっとまあメアリー、ノルン、エミリーなんで、まあちょっといいかどうかちょっとわかんないんで。ノルンって誰やろな。ノルンはあんま知らんな。ブロックダウン。ちょっとわかんないですね。なんで、とりあえず、まあ水と森が今回は多分狙い目だと思うんですけど、さっきちょっと声が、あれなったけど、まあ森で、いきます。28回引けるんで、28回じゃない、28個なんで、7回引けるんで、とりあえず、前僕が引いたのはちょっと、動画には、ちょっとしか入ってなかったと思うんですけど、3回中2回ぐらい SS が出て、本当にちょっと引きが良かったんで、今回もそういった引きを見せれたなと思います。じゃあ行きます。引けるかな？引けると信じと。では森。森。ふぅ、ちょっと落ち着いて。出るまで、とりあえず出るまでは引く。SS かな。SS が出たら水にチェンジするとかっていうのはあるけど。まあ、森行きます。森。イエス。イエス、来い。来い、来てくれ !SS! 高すぎに行く。来い、でかすぎだろ。来いてくれ !SS! 全然あかんやん。声だけ。あー、ちょっと残念でしたね。ちょっと声だけっていう感じだったんですけど。すごい声。もう一回行きます。あ、親だもん。イエス。イエス。タカスクリニック来い。ちょっとあかんな。ちょっとなんか。前で使ったんかな。ピクシー。あ、来たわけじゃねえ。ちょっとなんか俺もあかん気がするわ今日。じゃあ俺は来るような気がするで。どういうことやん。なんか来たような気がする。タカ。俺引いていいかじゃあ。いやなんで引かさなあかんねん。意地したがに引かさ。どういうことやん。俺のあれやな。データないから俺が引くわこんなもん。タカに引かれたけど、ほんまになんか出なさそうな雰囲気しかないもん、ね、正直。引きたかっただけ。引きたかった。ガチャを何をしようねん、タカ。勝手に触るなよ、ほんま。じゃあもう一回森行きたいと思います。イエス来てくれガウンあかーん、ちょっとほんまなんか、この SS 来たら最後はまた同じやつ当たった。ちょっとね、流れがちょっと悪すぎるんで、ちょっと最初、ちょっと欲しかったんですけど、森が欲しかったんですけど、森、なんか僕、イメージがないんですかね。前引きすぎたっていうのもあって、森って出なさそうなんで、水にも変えます。ブラックベア持ってるんですけど、ナリキンペンギンと、ロキ。ロキもなんかいいらしいんで、古文スキル結構使えるらしいんで、こっちの方、狙いたいなと思います。ナリキンペンギン欲しいな。いや、欲しいや、だから、うん、みんな持ってんの、これ、強い人は。で、ブラックベアはまあ、古文スキル別に使えるし、とりあえず水にちょっと切り替えます。おう、あと4回かけるしかないここに。ふぅ、じゃあ行きます。イエス来い、来てくれ。なんかもうちょっとオーラ的なものがないな今日。おう、引けそうな、やるやん、いつも引けそうなオーラがムンムンに出とうやん。ちょっとね、あーきついなこれ。でも炎はないんですよ。もうやっぱ水をもう一回狙いたいと思います。あと3回しか引けないです。でもこの3回で出ると信じてやりたいなと思います。イエス。ブラックベア来い。いや絶対来ない。ブラックベア来てくれ。ブラックベア来い。ちょっとね、間を置いて空気を変えます。強化かな。枚数が多いんで多分進化できたと思うんで、進化した枚数を減らします。結構ブラックベアを僕中心に今育てて、て、まあ、スペダンがあるっていうのもあって、経験値2倍ぐらいになる。2倍、2倍ちゃん、あれ確かちゃうっけ、2倍かな、確かにな。なんでそんな一時聞いたね。なんやねんさっきの質問は。一応、
何なんさっきの質問、タカ説明して、さっきの質問の意図は。いや、なんかもう知らん人に教えれたらいいなっていう。何教えて自分で言ったらええやん。自分でこれ2倍やからみたいに言ったんや。なんで俺になんかそういう振ったんかわからん。なんで振ったんですか。いや、なんとなくそういう受け答えしたかったなって俺とコミュニケーション取りたかったんや。それはちょっと違うかもしれへんけど。じゃあなんなん。いや、まあ受け答えしたかった、うん、ちょっとよく意味がわからないですね。ちょっともうええからガチャ引こう、ガチャ引こう。ちょっともう意味がわからないですけど、本当に意味わからないです、僕も。ちょっとチャージして人なんかしてない、なんかプリをして、ちょっとよくわからない、僕から何を引き出そうとしたのかわからないんですけど、なんか言わせようとしてたんかな、ちょっとわからないですけど、謎の行動が出ましたね、高野。いや、まあここでまあプレイするより、まあ、うん、とりあえずもう水引きます。とりあえずガチャ動画や、今回は。今回はガチャ動画や。水で行きます。ふぅ、来い、頼む。S すら出えへんっていう。前、あ、出た、 S 出た、 S 出た。前なちゃうやん、前ラピスラズってあれ SS じゃん。メロメロ、あ、でも水好きの威力 15% から使えるわ、うん、結構使えるな、まだ使えるような SS でよかったです。あと2回か。出るかな、出ると死にたい。やっぱ森も行きます。いや、森も行きます。やっぱり切り替え、ちょっと最後あと2回は森で行きたいなと思います。モニカ、よし。いや、モニカ来てほしいな、新 SS だし。来い、頼む。はあ、ちょっとね、おなじみのグリーンナイトがやったかな、間違えたと。もうちょっとね、引きがちょっと今日は本当になんか今日引けるかなっていう気がしないんですけど、もうここまで来たんで。そんな気持ちでいい。いや、そんな気持ちでええねん、もう。ええ。あと一回、そういう気持ちの方、帰って出るかもしれんの。今日は、そういう気持ちで。マイナスかけるマイナスで。マイナスかけるマイナスではないです。ではない。若干プラスも入ってるんですけど。それで、聞きたいと思います。もう一回です、ラスト。来い、絶対来る。絶対来るはずや。イエス、イエス、来い、来てくれ。ちょっと最後は誰か他引けるやつおらへんの。ノーム、ちょっときついぞこれ。前引いてもたからな、もう石3個しかないわ。あと1個どうにかして手に入れろよ。ただお前無理な、ちょっとね、きついな、寂しいし、寂しい、なんか動画として物足りんな。ちょっと待ってくださいね、俺は動画としてただのトスキーとバトルかバトルしてない。なんか結構ね、動画内には入ってないかもしれないんですけど、ちょくちょく嘘をついたりとかしてくるんで、ええキャラを装ってるんですよね、本当に。いや、でもあれやで、まあ今もうこれ、今もうこれやったらしんどい。ちょっと高の言い訳ですね、さっきまでなんか出ようとしてたんですけど、なんかやめたみたいです、本人は。ブラックベアがね、あと5レベル上がってゴッドに進化できたら結構入ると思うんですけど。どこ入れ、多分無理ないな、これ。どうなの、無理や、無理。でも、石1個ゲットできひんかな。お、進化できんか、できひん。ちょっとね、ブラックベアが進化できひん。あら。熱い。できるん、さあ。あ、レベルが足りひんのか、これ。そうか、評価しよう。いや、僕も1、0個なんで、SS は。能力高いな。33年ぐらいあるよ。2人。守備は俺買っとくけど。進化はちょっと狙えるやつ、やっぱこいつしかいないですけど、ちょっとまだ足りないですね。SS がないんで、まあ、ちょっと5レベル上げられないんで、ちょっと僕の方無理で、タカの方も無理。いけそう。なんか進化できそうなやつあるんかな。あと1個なんやろ。あと1個。あと1個はできそうやけどな。これは、どうなんだ。もう俺は無理やな、今もうおらへん、なしやわ。俺ないからな、今心の数やったのかいな。おやないぞないぞ、心ハマりすぎやろ、心おもろい。順位をつけるとしたら難しいとかな。ドラゴン効果もおもろいし、モンスターおもろいし、全部おもろい。これやったら全部勝てるよ。確かに心ダンジョンは、うん、僕も一応やったんですけど、結構楽しいですね、本当に。
なんかあのポコポコ言うのが結構小気味というか、心の広告みたいなって音で、ね、何がやねん。オッケー、ちょっと雑談挟んだぐらいで、そんなあれやん、焦る必要ないやん。タカ、そうやな何焦ったのか分からんけど、タカの焦り、タカの焦り、いやドラポのドラポの動画やから、タカもう早押して、そんなこと言っとかんの。オッケーオッケー、進化できたできたできた。あ、モニが見れるんじゃん、能力。いやでも人のデッキだからあんま見んほうがいいやろ。いやいや、一緒あれや、そうか、前髪取って、前髪取ったら、まさかの気にするの。まあ一応あんまりあれやんじゃん、それじゃ見よう。お前見て説明したやん。確かに出た、入れてない入れてないよ、くあるパターン。ちょっと今ちょっとグダってるんですけど、あれタカしてくれる。おーおー、そんな感じちゃった。あ、ロカバだし、ちょっとね、最後1回だけでもなんかチャンスを。いや俺森引かなあかんの。いや自分が好きなやつでもいいよな、うん、自分が好きなやつ。水やろ、タカ、ブラックベア出てくれ。あ、ブラックベア出てもなんもないからええわ、別に何でもええで、好きなやつ。じゃあ水引きたいと思います。水を引くみたいです。ナリキンペンギンが欲しい。あいつ2つやもんな。うん、なんかコロシアムとか出てくるやたら。いやタカ普通にそれも手取りやから、これやってやって。あ、でしかも合体はどんどん強いからな。じゃあ行きます。イエス、どこや。だから運命は1だ。来い来い、ガーダメでしたね。なんか動画引き伸ばしただけになってもどうだ。いやまあ仕方ない。先輩やん。ゴーストシップでした。ゴーストシップ、ちょっともう残念だったんですけど、まあちょっとヒカルの方はまだ引けないらしいんで、今回は僕ら2人で、の動画になったんですけど、ちょっとまあ結果としては残念だったんですけど、まあタカの、違う部分を見れたということで、よかったなと、視聴者の方にも伝わったと思うんで。ブラックタカブラックタカが伝わったと思うんで、今回の動画はこれで終わりたいと思います。ありがとうございました。